電光車が入ってるよ。それっかな。いないね。うん、高い、いねえな。ちょっと、いい場所だけど、出てきません。ダメなら早めに移動。やっぱ先行車の後は毛張りは厳しい。移動。腰油。腰油。OK。ちっちゃ。でっかくね。実際変なやつかこれ。
keep size